こんにちは、みえです。今日のゲストはです、なんと守護神鑑定士の堀内美沙ちゃんです。イエーイ、よろしくお願いします。守護神鑑定士、はい、なんかすごいですね。そうですか、ありがとうございます、はい、ちょっと占いを説明してもらっていいですか。はい、あのですね、統計学をもとにしてその人の神様をお伝えするというものなんですけれども、はい、八百万の神様、なんかご存知なのありますかね、はい、皆さん、どうでしょう。神様、はい、神様、アリさん、すごいですね。商売繁盛の神様、商売繁盛、エビス様。エビス様っていう言い方はですね、ちょっと中国の言い方なんですけど、はい、日本名で言うと、どんな神様かとか分かられますか。大福。あー、ちょっと惜しい。うん、大福が美味しいやつですね。大福美味しいやつ。大福はね、うん、大福って、なんとなろう、大福って、うん、大国主とかわかります？難しい、ね、ちょっと違いますね。あ、じゃあ大福はそこから来られたのかなと思ったんですが、エビス様はですね、トトシロ主っていう神様で言うんですけ ど、はい、あとはそうですね、そのさっきまた大国主という神様はそのエビス様のお父さんに当たる、お父さんなんだ、はい、語るんですよ。あの七福のまた別人、七福にはやはり中国 の、 あの言い方になるんですけど、その中にいらっしゃいます。今言われたエビス様はですね、はいはい、はい、いろんな神様がね、はい、いらっしゃいますからね。はい、そうなんですよ。へ、あとその今の神様がどこに祀られてるかとかは知ってますか。知ってらっしゃいますか。多分ネットで聞けば出てくるね。あ、出てきた。その通りです。ここ近いとことか言ってます。住吉神社。あ、そうです、住吉神社も恵比寿様はいらっしゃいますよね。そうなんですよね。美沙ちゃんのちょっと自己紹介をお願いします。はい、堀内美沙と申します。守護神鑑定士をやっております。あなたのお誕生日であなたの守護神をお伝えすることができます。はい、美沙ちゃん、はい、年齢は38歳です。まだ若いね。ありがとうございます。余裕の酔っちゃうよね、まだね。30代よ、まだ。みえさんと並ぶとなんかそんな見えない。一応一回り違うんですけど。え、同じ犬、鳥です、鳥、私、そうそう、はい、私2月の早生まれなんで。あ、そうなんですね。でも鳥の子と同級生ですから。あ、そうですね、うん、まだまだ、ね、やらかしてもいいですね。趣味は、趣味、そうですね、今神社を回ることも好きですね。パワースポットね。そうですね、いいですよね、はい、感謝の思いを伝えて決意を、うん、あのお伝えに行くっていうのが神社のお作法なんですけど、もう昔からそういうのにやっぱり興味があるの。いえ、もともとはですね、どちらかというとあまり好きではなくて、で、まあ、人生いろいろあるじゃないですか、うん、いい時も悪い時もありますよね。あるある。で、悪い時にやっぱ神頼みに行くわけですよ、うん、だけど私はどちらかというと、なんでこんなこと起きたのみたいなんですね、うん、お賽銭を投げつけて払わせて、もうバカ野郎みたいなお参りの仕方をどちらかというとしていて、うん、で、神社も今言われたようにパワースポットで好きだとか言われる方とても多いんですけど、私はあまりその感覚がよくわからなくて、はい、でもなんで嫌いかもよくわからなくて、じゃあちょっと勉強してみたいな。じゃあこの道に入る前は何をやってたの。この道に入る前は、飲食店で仲居をやっておりました、うん、ちょっと名前言うと多分福岡の方は有名なとこでしょ。そこそこ分かっていただけると思うんですけど、去年の7月に閉店してしまったんですけれども、とても美味しいお店です。あそこですね、わかりましたか。 C。 あ、はい、そうです。C ですね、はい、今新しいね、有名ですよね、はい、なってありますので、ね、でも残念、美味しかった、はい、味は残ってますので、新しいお店になってですね、オーナーチェンジ的な、そうです、オーナーチェンジみたいな感じでされてるので、ね、ぜひあの行かれてください。何の宣伝かって。でもとっても私も大好きなお店だったので、今でも、はいはい、大好きなので、ぜひぜひそれはあの行かれてください。はい、そして本題ですね、はい、で、じゃあ私も見てもらっていいの。はい、はい、1970年、昭和45年、はい、2月7日、犬年 A 型です。はい、犬型のリアルだからね。A 型、こう見えてね、貴重なんですね。はい、マメコです。あー、マメなんですね。マメです。はい、こういうアプリがあるんですけど、はい、今出たんですけど、ミサ先生にお願いします。はい、そうですね、はい、みえさんはあんまりそうです、はい、さっきエビス様は神様出られましたけど、はい、岩永姫という神様ですか。はい、お姫様、はい、はい、こんなお姫様で、あら、可愛らしい、おふくちゃんみたいで、はい、ちょっとお顔を隠されてる神様なんですけど、はい、心がですね、綺麗な、心が綺麗だそうです。綺麗な神様なんですよ。いいですね、はい、いいですよ。そして長寿の神様です、はい、あ、
岩というのはやはりね、はい、ずっとこう持ちますよね。お花は枯れたりします、はい、枯れたりしますけれども、はい、岩はねずっと残るものなので、それを合わせて、はい、長寿の神様に。じゃあ120歳ぐらいまでいけますね。それをこれで今まま、はい、もう見て、あ、なるほどと思いました、はい、拝んどくと長寿の神様に、はい、気がします。はい、どんな方かと言いますと、はいはい、気取らずマイペース、マイペース、博愛主義で親切、はい、バランスを大切にする、なるほど、粘り強い、はい、誠意、真誠意に取り組む、うん、必ず納得してから次へ進む、はい、心配性、あーなってる、思い込みが強い、うんうん、笑いながらきつい一言が言える、もう笑ってなくてもきついよ皆さんここ笑うんですよ、笑うとこね、器用貧乏、はいはい、ことがある、はい、はい、重要な精神で物事に接し、マイペースで自分の世界を大切にします。なるほど、知識が豊富でバランス感覚に優れ、偏りがない考え方をします。はい、縁の下の力持ちとして周りから信頼も厚く頼りにされます。ああ、なせばなるの精神で何でもやり遂げようとしますが、はい、器用貧乏になりやすいので注意が必要です。なるほど、また自分の思い込みで周りを押し量る傾向があり、言い方や不方などを重んじます。あ、落ち着いた存在のため周囲からクールに見られ、内面は情熱的なところや理屈っぽいところがあります、うんうん、本質は弱音を吐かずに頑張る、表裏のない愛情深さを持った家庭的な女性、はい、家庭的ですか、はい、家庭的な、本当に家庭に向かないようなベストワンなんですよ。自称でしょ持ってたんですよ、向くところは持ってたんですよ。なんか家庭に男はいら、うん、2人いらないみたいな、あ、そう、強いね、パワフルなんですよね。帝王の星を持って、はい、本当リーダーに向いてる方が多い。だから女性経営者なんかもとても多いですね、はい、そうするとやっぱ暇みたいな、ね、はい、ことになってしまうかもしれないね。これはこうずっとこのまま、はい、私お姫様なの。そうですね、お姫様ですね。これも決まって生まれたお誕生日で決まるので、じゃあ宿命的なもんか。そうですね、そう思っていただけど、運命と宿命違うからね。そうですね、変えていくものとも、はい、持ってもらう、もともと持って生まれたものが皆さんあるんですよ、はい、そうなんです。でこれ鑑定してもらったらいいかもよ、これみんな。やっぱ自分を知るって大事だよね。そうですね、ちょっとこの素質に沿って生きた方がうまくいくかもよっていう提案も、なるほど、何かうまくいってないな、そこはなんかさ、あのストレスだったりするのはなんでかっていう、こう原因が分かったりすると思いますね。なるほどね、はい、あの早いうちにお子様とかね、うん、教育の前にこう培っていかれると、こういうの結構ね当たるからね、うん、はい、当たると思います。そうなんですよ、うん、あの興味ある方はあの動画の下にですね、うん、あのミサちゃんのフェイスブック、ありがとうございます、あの見に行ってくださいね、はい、やっぱこういうの好きな人が多いと思う、はいはい、意外とも多いじゃない。そうですね、男性は、はい、あの隠れ多いですね、はい、で何種類あるの結局、女性が12、男性が12で合わせて24柱、ね、あ、そんなにあるんだ、はい、そうなんです。なので教育、さっき子育てとも言いましたけど、会社の社員教育なんかにも使えると思います、うん、面白いね、なんかいろんな人のジャンル分けってさ、はい、そうです、そうです、向いてるその職種があったりとか、うん、その会社の中でこうグループっていうかチームを作っていくわけで、でもさ、会う人と会わん人とやっぱり出てくるやん。出てきますね、はい、面白いよね、はい、そのグループでうまくまとめるみたいな、そうです、どうやってうまくまとめるかっていうそのポイントはありますね、うん、まず相手はやっぱ神様と思えば、うん、ちょっと気持ちが変わらない。神様が、はい、そうだよね、嫌いとか思うよりはあなたの神様で、この、うん、あの神話が元になっているので、この中に家族がいたり兄弟がいたり、この岩永姫もこの花咲夜姫という妹がいるんですよ。やっぱり分かってると、うん、鑑定した時に妹ですよって言ったら、やっぱなんとなくすぐ仲良くなれるような、なるほど、じゃあ中には妹がいらっしゃいます、はい、知れないですね、はい、そういう人とやっぱ波長が合うんだ。合いますね。だから波長が合う会社を作るには、はい、そういうメンバーを入れたら面白いね。なんですけど、合いすぎると偏るんですよ、うん、なるほど。だからじゃあ合わない人とうまくやっていくためにはどうすればいいかっていうのが主観のコミュニケーションツールになるので、相手の嫌なところを見るんじゃなくていいとこを見続けよう。そう、だから協調性も大事だし。そうです、ね、まあ、でもいろんな人いた方が楽しいじゃん。そうです、その気持ちがあればもう全然大丈夫なんですよ。私はね、あの全機種多様なんですよ。もうどんなんでもこんなんでも OK。 それぐらいこのその器の大きさは素晴らしいと思いますね。ちなみにミサちゃんは何、実は私も同じ岩永姫なんですよ。一緒じゃん。なのでここね、三重さん目標にして生きていけば、だからこうなると、なんか波長が合うんだ。はい、合うと思います。はい、同じような気質なんですね。はい、はい、あの、うん、いいと、いいというか、初めてお茶をした時
時が、うん、あれメンバー同じグループばっかりだったんですよ、なので神様違いますよ、守護神は違うんだけど、うん、グループは同じだったので、あ、なるほど、初めましてでも結構すぐ仲良くなれるメンバーだった。あれ分かるよね、分かります、なんかちょっと違うなって子もいれば、はい、この子合うかもとか、はい、それ合うね、波長とか周波とかね、はい、なんかそういうのはね感じますよ、はい、あると思います、ね、やっぱ男女問わずね、はい、そうです、うん、男の人とかでもね、やっぱり、はい、まあ、ちょっと難しい人もいれば、うんうん、ね、私カンカンみたいな人もいるからそう、だからあのよく言われるんです、相性を見てほしいって、どの人がいいんですか、カップルとかだと面白くない、そうです、そうです、だからやっぱ喜ばれることも多いし、うん、でもその相手がいないときに相手がいい、あの相性がいい人って言われるとちょっと違うかなと思って、やっぱ恋はしないと始まらないじゃん、今いないんですよ、ね、好みのタイプは、好みのタイプ優しくて、優しくてお金持ってて、お金持ってて、あの私を一番だと言われてくれるなるほど、年齢はいくつぐらいまで、年齢は45ぐらいまで、45までですよ、はい、下は、下は28ぐらいとかだった、広いね、適当だけど思いつきだけど、若い人とさ年上ってどっちがいいの、どっちも好き若いは若いでね、はい、お姉さんでね、はい、年上だとでも頼っていい、そうですね、どっちかどうですか、甘えベタじゃないですか、私、はい、私はね、どっちかって甘えられるんですよ、ああそうなんです、みんな M しか寄ってこない基本みんな M ですよ、みんな M ついてくるぞみたいな、やっぱりリーダーですね、あでもほらそれが楽な場合もあるし、で人の上に立つのが好きな人と、うん、でついて行って成功する人とパターンが多分あると思うんですね、ありますね、そうですね、だからね、じゃない人が上に立つとほら、はい、結構壊れちゃったりとかもあるかもしれないし、はいはい、私は割と小判ザメのようについていく方がうまくいくやつですよ、でもある意味楽っちゃ楽やね、そうですねいやでもほらいい師匠とかにつけば、はい、いいこともほら盗めるし、そうですそうです、それもあるよね、はい、だからそこは波長だから結局こういうの、うん、はい、分かるともっと細かく分かることができる、これさらっとね表面だけお伝えしたので、なるほど、もっともっといっぱい深く分かることができます、うん、え、みそちゃんは、はい、あの新品ですか、あ、そうなの新品なんですよ、今独身多いね、はい、なかなかですね、いろいろありましたけど戸籍は汚れてない感じ、うん、まだ、いやいや私汚れてますよダーティー大丈夫、もう時効だからまあでもほら会わない人とずっと一緒にいてもどうしようもないから、うんうんうん、そのパワフルさが素晴らしい、ね、はい、スパッと真っさらにしてそこからまた白紙から始めたらいいんじゃないですか、うん、ありがとうございます、そこからでもスタートできるもんね、あ、かっこいい、そうなんだ、ね、だって、ま、思った時がスタート、年齢とかね、はい、あんまり関係ないんですよ、うんうんうん、ね、いつやるかが、うん、今が一番若いの、常に、うんうんうん、ですよ、ね、誰かに言おうと思ったら、あの人に言うと小林さとみ、あったことありますよ、そうやろ、はい、小林さとみに似とるよ、知っとる小林あの昔ほらドラマ、トレンディードラマとかにね、よう出とった、あの三谷幸喜さんの元奥さんですよね、あ、そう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 、そうそうそう、よく言われた、言っとるよね、あの人言ったら、あの周りがおーって言われたから、似とる、似てるんだと思って、はい、それで行こうと思いました、最近、いいやん、あの人、誰か言われます、あ、スーツ着てね、スカーフして飛行機乗ってたらね、あの、スミアテンバッグ、もう間違えた誰か似てますか、うん、あ、鈴木亜美ちゃんとか私思ったんですけど、鈴木亜美ちゃんもう覚えてないか、あの、手段アイドル、アイドル、うんうん、じゃあずっとアイドル系でいきましょうあの、韓国ドラマの意地悪役とかも言われる、あー、ちょっとなんか調べたけど、意地悪、そう昔ね、演劇部にいてね、意地悪役しか回ってこないなんかそんなイメージ、もう SK ボソヌカさん、そうそうそう、私はね思ったこと何でも言うし裏表がないので、うんうん、いつ会ってもこんな感じです、うんうん、なんか作ろうのがめんどくさいでめんどくさいのが嫌い、うん、そうです、眠だ嫌いですよね気使いますか、あまり使わないですね、そのまんまでしょ、はい、そうですね、 そ、はい、そんなイメージだもん、はい、でも自分に楽に生きるがいいんじゃないの、そうですね、人生、はい、でもそうできない人がいるってことを察してあげることもなんかちょっと大事かな、そうね、でもほら人生やり直しが効かないし、うん、1回だから、はい、なんかあまりくよくよ悩むより、うん、どっちかってこうプラス思考、悪いことでもいいように受け取るんですよ、うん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 、あ、かっこいい、さすがですね、え、なんかそれ楽じゃない、なんかいろいろ言われてるんだけどとか言って、それ人気で、うんうん、そうですそうです、言われるうちが花、そうですよ、そう、嫉妬ってね、何にもない人にはないですから、嫉妬ね、嫉妬とか好かんね、そう、人気が出てくるからどうしてもね言われる、そうですよ、りさちゃん今後のなんか野望とか、野望、そうですね、私よく言ってるんですけど、守護神鑑定がこう広まって、うん、あの履歴書とかにあの、はい、血液型とか書くじゃないですか、うんうんうん、あそこに守護神って書く欄を作るような、あ、面白いかもね、はい、はい、
こういう人やみたいな、はい、それが一番嬉しいかなと思います。面白いですね、はい、ぜひぜひ。じゃあちょっとここでみさきさんの1分間 PR をお願いします。はい、守護神鑑定士堀内みさき、今日はありがとうございま す, です、ね、こういった3冊のカルテを販売しております。より詳しく書いてあります。お一人、その方の神様についてはですね、あと人生の風といって、そのバイオリズム、今年はどういう風が吹いてるかとか、来年はどういう風が吹いてるのか、今月はどういう風が吹いてるのかというのが分かります。先に分かってると天気予報と同じようなもので、傘を持って出かければいいのか、お家の中にいた方がいいのか、誰かに感謝の気持ちを伝えた方がいいのか、そういうことがこの一冊で分かるようになっております。先ほどおっしゃってくださったんですけど、 Facebook の方でメッセンジャーでご連絡いただければ必ずご連絡いたしますので、よろしくお願いいたします。すごいわ、トークも上手、ありがとうございますこれ仕込まれてね、はい、ぜひ見ていただいた、はい、見ていただきたい方は、はいはい、説明の方にね、はい、入れておきますから、みさちゃんを訪ねてください、はい、よろしくお願いいたします、はい、今日はね、素敵なみさ先生でした。ありがとうございます。